青いガキのくせによくしゃべる。もうよい。貴様らなど消えるがよいわ。やれるもんならやってごらんなさい。力がみなぎってくる。姉さん、大丈夫、気を失っただけだ。今はボーゼルを倒すことに専念するんだ。
の私が人間より傷を癒したまえ。
傷を癒したまえ。この私に刃を向けるとはいい度胸だ。あの世で後悔するがよい。あの世に行くのはお前だ。負けるわけにはいかない。うわっ邪魔はさせん。うわ